電動自転車 e チャリティ。はい、どうも、イチャイティの鈴木です。今日はですね、皆さんにご紹介したい商品がありましてね、動画を撮っております。昨日ね、沖縄から帰ってきて、しばらく沖縄にいたんで、もう宮城超寒いと思って、飛行場に着いたら4度だったんですよ。マジでもう体が凍える状態でした。で、こんな格好をしてね、撮ってるわけなんですけれども、気合を入れてやっていきましょうということで、こんなね、自転車今置いてあります。僕がね、ちょっとしばらく乗ってない間にやっぱりホコリとかすごいいろいろついているんですけれど、やっぱり汚れをね、定期的に磨いていきましょう、綺麗にした状態で乗っていきましょうとね、皆さんに動画でいろいろ言っているものの、やっぱり僕の自転車だって汚れるし、僕だってね、いつでも何時間でも掃除ができるわけではありません。ということで、僕が使っているアイテム、はい、こちらになります。なんてことないね、布ですね。これでね、いつもね、さらっと汚れを取るわけですよ。こんな感じのね、緑色のものなんですけど、割と綺麗でしょ。これね、新品ではありません。 5,6 年使ってます。なのにこの状態。やっぱりね、掃除するときってこの自転車自体を綺麗にしたいんですけど、そのために使っているウエスが汚れてこう真っ暗になってしまってね、それを使って掃除するのがもう嫌だなと。汚れたやつをまたこうやって思いっきり洗ったりするのもすごい嫌だな、大変だなと思うと思うんですけど、じゃあこれを使ってね、早速やっていってみましょうか。どういう結果になるか。まずですね、今バケツの中でこんな感じで、よし、濡らします。しっかり濡らして、はい、この状態です。ビジャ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 。これをそこまで固くじゃないんですけど、ぐーっとね、絞りますよ。で、水垂れないぐらいにね、絞ったらもうこれで準備完了です。ちゃんと最初に見せないとね。はい、この状態ですよ。さっきも見せましたけど、綺麗な状態です。何もつけてません。ワックスとか洗剤とか全くつけてない、水で絞っただけの状態なんですけれど、じゃあこれでね、よし、早速これを磨いていってみましょうか。ほら、ちょっとどこでも磨いていいですよ。ホコリだけじゃなくて、チェーンとか油汚れのあるところだって全然いけちゃいます。やりたい放題ですよ。 めっちゃやっていいですよ。これはもうガンガン拭いていいですね。特にやっぱりこのタイヤ周りとか汚れるわけですよね。おーおーおーおお、いい感じだ。はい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 、とりあえずこんな感じでどうでしょう。真っ黒になったの見えるかな。これ普通のウエスだったら洗ってももう真っ黒取れないですよ。なかなか洗剤使ってももう取れない状態になっちゃって結構大変です。さあ、この状態のウエスをこのバケツの水でね、洗っていくわけなんですけど、これはただの真水です。宮城のね、非常に冷たい水道水でございます。これでね、洗っていきましょう。じゃあどういう風になるか。これね、洗い方はあんまりゴシゴシ揉むわけじゃないんですよ。見えるかな。こんな感じ、もうサラサラーっとやっていきましょうか。ほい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 、ぬめぬめーっとね、お手でこうサラサラーっと本当に撫でていくような感じでも全然大丈夫です。親指とかでシュッシュッシューっとね、改めて言いますよ、このウエス僕 5,6 年使ってますからね。何か仕掛けがあると思われるといけないので、ノーカットでいきましょうね。よし、さあどうなるでしょう。シャシャシャー、もう最悪ね、これね、手でこう撫でるような感じとか揉むような感じじゃなくても、水で流すだけで本当に水道水当ててジャバジャバジャバって、ね、かけるだけで汚れが実は取れていってしまうというね、優れものなんですけど、シャーじゃない、さあさあ、よいしょ、絞りましたよ。さあ、絞った状態のこの子です。よし、うーら、ちょっとはい はい、こんな感じで僕映るかな。あ、映った。はい、さあ、これが洗ったやつです。さあ、どういう風になってるでしょうね。パッパッパッ、はい、完了です。こっちの面だと思います。もうね、どっちも綺麗だから分かんないわけですよ。どっちが最初使ってた方か分かんないんですけどね、見てください。
この状態になってしまうということで、これは山城さんというね会社が出している CR1 ってバイク業界の人だとよく知ってるんですけど、ガラスコーティングとかねやっている、そういう製品作っている会社さんなんですけど、そこで出しているアメージングクロスというね、もう結構前から売っているクロスなんですよ。でこれ意外と900円とか1000円ぐらいでネットとかで買えるんで、まあお手頃なんですけど、どうですかこの状態で言ったら僕ね10年20年使えちゃうんじゃないのっていうような状態です。で、ここまで綺麗になったんですけど、これは表面的にまあ綺麗になっているというのが、まあ、正直なところで、この表面のこの細かい毛がですね、すごい細かい繊維で、その先っぽにゴミを付着させて、で付着したものを水で洗い流せばほわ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 というね細かい毛の先っぽからゴミが汚れが取れていくという状態になっているんで綺麗なんですけれど、じゃあこの中はどうなっているかっていうと、ベース状の布があって、それにこの毛がついているんで、そのベース状のものはね実は中で、黒ずみとかが残っている状態になってしまうんですけれど、中の黒ずみちょっとどうやってかさ分かるかな、水で濡らすとねちょっと分かるんですよ。この状態で分かるかな、ビジャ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 ってなってますけど、ちょっと黒っぽいところありますよね。わかります？これが実は中のベースになっている布の部分についてしまった色ですね。はい、これをおーらしょっと、おーらしょっと、おーらしょいいよいいよ、はい絞りました。絞ったらどうなるか、はいこの状態です。はい、綺麗になりました。ということで、このアメージングクロスというね、布を使うと、汚れはしっかり取れる上で、こっちの布が汚れないっていうのは、これメンテナンスをね、日々ね、定期的にする上では、すごくね、楽ちん。こっちがね、これだけ簡単に綺麗にできると、たまに腫れると、拭いてやっか、磨いてやっかっていう気持ちになります。ということでね、皆さんね、これぜひおすすめしたい。山城が出している CR1 アメージングクロスというね、布です。はい、900円1000円出す価値めちゃくちゃありますよ。もともと僕バイクも乗ってたんで、バイクもやったし車もやったし、いろんなものをねこれ汚れ取ってきたこいつがですね、この状態がキープされていると、皆さんぜひ1枚ね、全然騙されたと思って買ってみてくださいっていうか、絶対騙されない、これはもうすごくいいです。はい、これはね必ず水で濡らしてから使うんですよ。これ乾燥した状態でこう使ってしまうと、汚れがねその細かい毛のところにこう付着してしまうんですけれど、これ濡らした状態で必ず使ってくださいということでした。ちなみにうちではこれを売っておりませんので、どっかネットで探してみてください。今日の話は以上です。 E-Charity の鈴木でした。ありがとうございました。